にちは、藤野です。今日はこの、こちらですね、これ何かっていうと、こちらこの前も本当に暑くてこの作ったんですけども、梅のこれシロップです。で、残ったのはこちらなんですけども、これを使って今日は、ジャムを作っていきたいと思います。それでは始めていきます。とても簡単です。まずお鍋、こちらにですね、この、梅ですね、これ全部入れちゃいます。これもちょっと入れちゃいますね。はい、でそれでですね、この大体お砂糖なんですけども、お砂糖はこの梅の梅に対して大体半分ぐらい私は入れるんですけども、お砂糖入れていきますね。よいしょ。で半分、少し、少なめに入れといていいかもしれません。後で足せるのでね。そしてこれを火にかけるんですけども、ポイントはこちらです。白ワイン少し入れていきたいと思います。お酒がね、まあ、ダメな人はこれ入れなくても大丈夫なんですけど、もしお酒大丈夫な方がいらしたらすごく香りが良くなるので、ちょっと入れてみてください。はい、それでは入れていきます。まあ、とりあえずこのぐらい、後でね、足したい時はまた足せるので、はい、そしてこれを火にかけます。中火で、この梅がですね、トロトロに柔らかくなるまで煮ていきます。はい、さあどうでしょうかね。うん、いい香り、できたみたいですね。こちらに、はい、ちょっと乗せまして、そしてですね、こんな、まあ、こんな感じです。こんな感じ、ね、それでなってるんですけど、もしですね、煮てる間に水分が足りなくなったら、ちょっとこう白ワインを足してあげるといいと思います。これですね、この種がこうあるんですね。これね、これは除きます。よいしょ。種は食べれませんからね、覗いてください。結構さらにこれで、あれで、スプーンでちょっと入るかな。で、これを取り除いて、もうね、あの種から実が種からもう離れてますからね、あのたくさん煮てあげると、これを取って。これちょっともったいないですからね、ここの丸にくっついてるのも後でゆっくり取ってくださいね。冷めてからね、取らないとやけどしますから、ちょっと美味しそうですね、食べてみます。美味しいです。もうね、すぐ食べちゃうと思うので、今回は瓶なども煮沸せずに、そのままあの綺麗な容器に入れてすぐに食べていきたいと思います。美味しそう、美味しいですよね。やっぱりね、夏は暑いんで、ちょっとこう酸味があるものがね、やっぱり食べたくなりますよね。はい、できました、はい、こんな感じですね。出来上がりました。よし、梅ジャムでした。